前からの組み立ては地元1番の菅原、中段は5番の姿、そして後方から6番本村が上げます。大庭と古田の中部の3名が外から抑えます。菅原、佐々木、森山、九州トリオ、上から本村が抑えます。そして北日本は5番の姿、2番内藤、4番手外の方、残り1週間打賞です。まず抑えました6番の本村、その上からさらに5番の姿が抑えます。一旦下げた1番の菅原が外からの、さあここは叩きます。一気のかまし先行を取るか1番菅原ですが、さあここは中段を狙った1番の菅原、4番手最終の第5周回です。準決勝をかけました5番の菅田和弘、マークは2番内藤信彦、そして7番真原健一、中段は地元の菅原家也、4番佐々木明彦、そして8番森山、チームの3名が後ろから6番本村、7番手中段からまくる菅原がまくっていきます。佐々木明人、森山、九州取りをまくる、合わせる2番の内藤直線、さあ5番の姿合わせた2番内藤、まくり切ったのが1番の菅原明、そして2番内藤信彦。